の日リンゴの木の下共犯で踏み越えてみた境界線すぐにプラカーの怒りで追い立てられてこんな次元で俺としたことが俺ごときですら俺に限っていやまさかね君のせいにした秘密を手にした一軸の歯が右左あっという間目が覚めるかと思えば空に落ちてゆくなんというかやめられぬもう一度かじりそこじゃ何から何までごったにで鬼も仏も同じ目全てシャッターでどうかして俺ら鼻から同じ目振りほどいてきた後ろ指ですら後ろ追い風さまらたんで蛇に睨まれた歴史の穴場な縁にはまだ屈しつらんであっと今染められるざっと思えば熱が冷めてゆくちょっと待ってその前にもう一滴